岡本直。あなたは本園で保育を受けたことを証します。令和3年3月、エンゼルベアダミノ保育園園長松中由香。おめでとうございます。ありがとうございます。坂本春菜。はい。保育証書坂本春菜以下同文。はい、おめでとうございます。ありがとうございます。田島小春。はい。保育証書田島小春以下同文。はい、おめでとうございます。ありがとうございます。高原蓮。はい。保育証書高原蓮以下同文。はい、おめでとうございます。ありがとうございます。上野凛香。保育証書上野凛香以下同文。はい、おめでとうございます。田中静。はい。保育証書田中静以下同文。はい、おめでとうございます。ありがとうございます。ラバリジャウナあれなんじゃなはり。保育証書ラバリジャウナあれなんじゃなはり以下同文。はい、おめでとうございます。Artística me matei. 園長よりご挨拶させていただきます。卒園時立ちましょう。はい、お座りください。星組の皆さん、ご卒園おめでとうございます。ありがとうございます。元気よく返事をして卒園証書を受け取ってくれた皆さんはとても立派でした。4月から1年生ですね。はい。皆さんが